ドファイブをご紹介いたします。まずはアウェイティーサイナマロークです。ナンバーセブン上田マッセナ、ナンバーワンダーヘルマンジュニア、ナンバー23ジョシュア・クロコ、ナンバー31田中義弘、ナンバー24沢地サミュエル・ジュニア、ヘッドコーチオリエラ・セントクラス、さあそれでは参りましょう。東京サンベルスのスターティングファイブ。サンベルスオールゲーム。
Thank you.
選手6点のリードです。サンベルスの戦いは4連勝中でございます。本日からは5連勝で皆さん楽しみにしましょう。そして応援よろしく。Thank you.
は2分35秒18対15サッカーリードLet's go!
この一発目のファーチームファイルは4つ目となります。参りましょう。フリスのトゥーショー、Thank you.
Thank you.
Boa, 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 boa
Thank you.
準9対35、点差は4点リード、サンデールスです。Thank you.
そしてゲストはザンデルスガールズジュニアとなります。紹介しましょう。会場にお越しの皆さん、こんにちは。私たちはザンデルス公認チアダンスチーム、ザンデルスガールズジュニアです。練習場所は京王線茅ヶ崎駅のすぐのスタジオで、毎週木曜日の夕方5時からメンバーが仲良く練習をしています。今シーズンからは年少さも加わり、さらに元気いっぱいです。私たちはザンデルスガールズのお姉さんたちと共に選手の勝利を願って、大きな声援とチアスマイルを本音で届けています。共に会場で応援をしてくれる仲間を募集していますので、ぜひホームページをご覧ください。それでは参りましょう。 Let's go Sundays! We are ザンデルスガールズジュニア。Thank you.
いいです。そして皆さんもどうぞご覧にまでお願いいたします。行きましょう。フリースロー、ウォルシア。
Vamos lá, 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 vamos lá
do Ceará. Viva Show! Let's go! Oh!
Thank you.
残り2分を切ったところ。Let's go! Let's go! Let's go!
Russia!
Thank you.
個人としてのパーチの場合に全てもらいます。
aqui no chão. Atenção, eu acho. Thank you.
Por el tema de la gente,
Game set! Sabrina Sweet, Corey Shaw!